さあ始まりましたニコナニ動画チャンピオンシップ編ということで後半になります。はい、もう前半はね2人ともちょっとダラダラした展開が続きまして、はいね、はい、お互い見せ場がなくで、ね、でもグースっぽいでしょ。グースっぽいです。私も高設定っぽいでしょ。偶数が高設定かと思ったんですけど一緒にするのは完全有利じゃないですか本当にまあまあまあ、まあ、今どれくらいでしたっけ枚数は。600枚程度ですけど、だからそんなに差はない。今16枚だっけよく覚えてますね。そうそうそう、16枚と600枚だけど、はいはい、まあ私辻君の投資が分かんないんで、はい、どのぐらいの差が開いてるか全く自分の中では見えないんだけど、まあでもお互いね AR 機器と AT 機器何が起こるか分かりませんから、まあ、そうですよね本当に、はい、後半の夕方までで、はい、なんか引いたもん勝ちでしょう。そうですね、後半はお互い見せ場を作れるように。そうですね、まずそこを目標として ね、はい、はい、頑張っていきたいと思います。はい、それでは後半戦始めようと思います。ちょっとですね休憩の間に、まあ、スイカ確率と共通ベル確率出したんですけども、スイカが104分の1と、まあ設定2の近似1ですかね。でその一方共通ベルの方がまだこちらも104分の1と、これはもうぶっちぎって6をぶっちぎってますんで、まあまだわかんねえぞと、はい、はっきり言えないところなんですけども、まあね、挙動的にも悪くないですし、はい、高設定の期待を持って後半戦頑張りたいと思います。それでは打っていこうと思います。さあ第一はスイカの太陽薬弱スイカを今日チャンス目ですね。お、ちょっと熱いこの停止系強チェオは緑頭ボーナスというところで、はい、早々と来ましたね。で今強チャンス目プラスこの緑レギュラーなんですけども、これはですね奇数設定6で残りの2、4の順で出現しやすくなっていると。まあ前半まではちょっと偶数っぽいっていうことだったんですけども、まあ今回奇数っぽいボーナスが出たと。まあ、これがいたからといって、まあ、6が否定されるとかそういうわけではないのでね、はい、8ポイントトーマでも出ない。トーマが出ればポイント2倍なんで、まあどっちにしろってところですね。はい、ポイント数は9ポイントと。あらら、ちょっと弱いですね。お、2個溜まった。まさかまさか入ったいやちょ正直全然期待してなかったんですけども、はい、入りましたね。まあ強チャンス目からの ART 当選率、まあ偶数かつ高設定、つまり設定6が一番入りやすくなっていると。まあこれもプラス要素ですね。ああ、よかったよかった。はい、たまには50。おお、よしよしよし。おお、上がった。はい、で今回は70と。いやいやいや、今までずっとね30ばっかりだったんで、前半はちょっと後半流れ変わったかな。さあ前半戦はねアクエリオン打ってんのに6択を1回もやらないという、本当ね何をお見せしたいんだというところなんですけども、はい、まあ、今回は70ゲームあるんでね、1回ぐらいは最低でも引いて6択当てたいですね。さあ6択宇宙リプレイ、第1は当たり、あ、当たりましたね。これで宇宙に行きます。でこの間は、まあ、3ゲーム間、まあ、最低3ゲーム保証があるんですけども、まあ、その間転落するまでその SP リプレイですね、6択を当てる、あれが13分の1で、約13分の1で発生します。引かねえなー。あ、来た。さあ本日初の6択こんだけ煽って外すっていうね、はい、ちなみに今回この黒いボタンを押すと押し順が出ますので、はい、いやーね、念願の6択引いたのにさあレイク、ここからだと
強制強制強制じゃない中断整理、はい、50ゲームの上乗せ。いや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 、でベルの押し順が出てリプレイ揃いますね。これでボーナス確定と。青ビッグですね。いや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 、後半流れ変わりましたね。まあ今ちょっと50ゲーム上乗せしたんですけども、それの説明はこのビッグボーナス終了後にさせていただきますね。38ゲームで中断チェリーから青ビッグ、まあ中間のね、話聞いてると多分皆さんは投資は少ないだろうなと。だってね、まだ1、2パーを超えてなかったということなんで、まあかなりのアドバンテージがあるんですけども、まあまあまあ昨今のパチスロね、本当にあっという間に出玉出ますから、まあそこにもかけたいなと。まあつまりこの ART をいかに伸ばすか、本当鍵になってくると思うので。はい、で今7揃いはなかったんですが、実はちょっと黙ってたんですが、ここ今2個はいついてるんですが、その先前半でもちょっとお話したビッグ中に右から押して中段にリプレイが止まれば、その時点で7揃い1角になるんですね。で7の1角目が止まってない時はこうやって後から出てくるので、はい、で適当に打ってみるのもまた面白いかなと。それですね、先ほど50ゲーム中段チェリーで上乗せしたんですけども、今ここですね、創生ラッシュが星になってます。この星中に SP リプレイ160分の1を引ければ、押し順当て関係なく、はい、押し順ナビが出て自動的に出てくれます。ですのでこの50ゲームでいかにその160分の1を引けるかが本当このアクエリオン2の醍醐味となってますので、もう本当の叩きどころというところですね。さあ赤文字からのジャックチェリー、はい、で上乗せですね、ジャックチェリーから10ゲーム。さあ本当に大チャンスなんで、ここはもうお願いだから引かしてちょうだい。もう3ゲームしかない、60もあったのに。頼む。ここで本当にパチスロ下手くそっすね、本当ごめんなさい。まあ、ああいうのをものにしてこそ大量出玉につながるのがアクエリオンですから、大きなチャンスを逃したと。ああ下手くそ。はい、それでは後半戦スタートしたいと思います。何気に128超えなので、ここからはまらないことを祈りつつ、まあ皆様にいいものをお見せできるように頑張っていきたいと思います。まあ前半ですね、初当たりから10連してるんですけれども、まあそのループ率の方がはっきりとした数値が出てなくて、まあよく連チャンする方からといって高設定に結びつくかどうかっていうのはちょっとまだ判明してないんですけど、とんでもない展開にならない限りはこの台で今日は粘っていこうかなと思ってます。はやときた。お、はやとが連発してる。本前兆でありますように。
ギリギリ今349ですね。チャンスは多発してるけど、お、チャンス、あ、355、これ使ったらきついな。赤だ、あ、チョーが飛びきました。これはいけるでしょう。384抜けない台でしょう、これ。まあ高設定濃厚なんでね、入り方は寒いぞ。ユージ嘘でしょ、これ危ないですね。あ、でも単車だからって言ってもな、弱いな。2回連続相手のカットインが入ってます。ノブオノブオノブオ、あ、引き分けだ。よし、なんか得点が成立してる。よし、376で、はい、確定。一気に流れを変えよう。おい、なんでこれ早いの。すぐ引くの私。あ、まだ集合写真だ。50っていうのは期待度 50% って意味なんでしょうか。カトビ前走の片思い、 I love you。 あれでかいし、なんかこれ背景いつもこんな夜空だったっけ。しかも節ボタン赤いですよ。いきます、 I love you。男ボーナス、男ボーナス、ほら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 、もう一応上がれ、赤まで、赤まで、ほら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 、黄色か、あと1段階上げようよ。おーし、やったやったー、138ゲーム。これは相手につなげないと、無駄な揃い。強テレ、あー、チャンスだぜ。え、おー、揃った。揃ってびっくり。やったー、入った入った、後半一発目、一発目の AT が来たよ。チャンスだぜって言ってない。1回ですね。ああ、ラスト全然ダメだ。
もうここで馬乗せ特化ゾーンを引くしかない。なんで AT 入ると急に特定役引けなくなるんだろう。しょぼい。一回も特定役引けなかった。あ、ハヤトだ。頑張れハヤト。なんでここでチェリーが出てきたんですか。しかも今日チェリーこれなんですか。え ここ抽選してるんでしょうかね。ちょっとわかんないけど、もう最悪。なんであそこで超今日チェリーが出てくるの。唯一の特定役ニコナニ。ランクはね、ARD が続けばずっと落ちないので、ここまで上がってるランクをね、通常時に落としたくないんですよね。いやー、終わっちゃう。さあ、せめてもう1セットあったりしないかな。はい、まあまあまだ潜伏の可能性はありますけどね。はい、まあでも今までに比べれば良かった方かな。さあ赤背景で、はい、でさっき引いた強チャンス目ですね。多分まあレグルグ5だったんで強チャンス、広角 A にはいたはずなんですよ。はい、なのでまあ高設定ほど当たりやすいと。お、生命の木までいった。これは大丈夫でしょう。さあこの疑似練出はもうね、1回2回でも強いですから。ああ、さらに不動、不動からの発動もチャンスアップ。これはどう転んでも大丈夫でしょう。強チェリーボーナスはなしと。ならね、もう1ゲーム後に引いてくれればポイントもたまるんで、本当にタイミングの悪い男です。はい。30ゲームですね。はい、さあ来たぞ。この息止めた時間を返してほしい。はい、1セットで終了。もしかしたら潜伏の可能性ありますが、さあ前兆にはいってますけども、さあ3連続格言の巻物出てますね。4連続満月、今までにあまり見ないパターンですよねこれ。ここでらB チ目ですね。この場合、まあ、真ん中に緑7が溜まっているの でかつレギュラーを指定したので緑ビッグが確定します。はい、 ARD 終了。9ゲームですね。
京水化からの緑ビクト、さあ見たことない前兆があったんで、もしかしたらもう1セットいるかななんて思ってる最中にこれっていうね。おお止まった、はい一角です。さあじゃあ箱使いましょうか、今日初めて、よいしょ、よし70ゲーム、はいはい41ゲーム強チェリープラス赤ビッグと、さあいい音が鳴りましたけど、チャンス目、弱チャンス目ですね。おお、なんだチャンス出てきたけど上乗せはしてない。おお、これは外れ目ですね。ということで青系ボーナスかな、青系ボーナスが弱チャンス目プラス、ほい、はい弱チャンス目プラス青レギュラー引きましたね。これが偶数強度、まあ6なら緑と1対1になる、現実的になってきたかな、ね、ここまで、うん、まあ偶数強度で1対1、まあ1対1ではないですけども、まあ確率通りに出てくれてると、となるともしかしちゃうのかな。たまには収束してよくないかい、あんだけ失敗してんだから。なんでこんなにじゃんけん弱いんだよ、当たんない。はい、だいたい7か8ポイントですね。はい、今回は8ポイント。お2回転ジャクチェリーからボーナスです、はい、おうおう、サンキューです、サンキューです。リーチメディアでビッグですね、緑ビッグ、はい5ゲーム緑ビッグ、でまあとりあえず今1424枚でまだ ART が残ってるとね、投資が何本だ、1850枚なんで、1850枚ぐらいか、はい、なんでもうちょっとプラス収支も見えてきましたね。ニコナニ、そろそろ前兆来ないと厳しいぞ。どうかな、117ゲームそれまでが、おお、熱っ、え、マジか、今のエースの期待度どんなもんなの、抜けるかこれ、抜けちゃいましたね。ジャックバリバリ目、方角かな。おお、またレバーを押しちゃったけど、リプレイでフラッシュしてましたね。あるある、解除してるっぽい時にこういうの引かなくてもいいんだけどな。
タリウス。なんすかそれ。あれ、あれ現地に勝った、2つ技じゃないけど勝った、さっきのバリバリ目だと思うんですけど、あ、上がんないの今回は。あー216ゲーム。とりあえず追加投資はなしで当たりましたね。ああ、まだ集合写真だ。ゲーム連続通過、当たれあ、ここ、え、なんですか、チャンス、え、なにこれ、初めて見た。連続演出の特殊な演出なのかな今。当たるでしょ、第二段階まで逆回転したのかな。え、多分さっきの弱バリバリ目で当選したなと思います。どこまで行った？2か。上がんない。3か。おい、もうやだ。なんなの、なんなの本当に。ひどい外し方だよな。どういうことよ。ここまで頑張って成り上がりですよ。やばいですね、このまま私の引き終わりでいくと。なんでまだロボなの。誰、大悟制服か。お、お、金、これ金で合ってますよね。おお、これは確定なのかな。
扉が出てどうなんですか。わかった、あーよかったお茶です。今辻くんが出ちゃってるから、ここで私もがっつり乗せられないと負けてしまう。後継続じゃないか。得点役がまあ引けなくなるからね、ここで私スニーカーやだ、下駄もやだ消えた。そうだな。もう決まりの単発ですよ。もう。ニコナン、さあ、あ、最後まで歌ったんで何かしらが、はい、強制から上乗せですね。これは強チェリー、あ、上乗せ、5、あ、50、あ、当たってる。さっきこっちダメだったから。当たったー、来たぞー。さあここで13分の1を引ければ全ナビですから、頼む。さあここで保証ゲーム数は終わり。嘘だって。引いた。共通リリベ、宇宙行きます。また13分の1です。今度は左手で行こう。あ、来た来た、やったはい、これで全波で星の、やっぱり今日は左手でした。はい、星モードに行ったのでもう一回全波されます。まず今1個乗せて、いやー、ようやく引けた。でここで2つ目が揃います。はい、でここから2択になります。失敗するまでずっと2択続くので、よし、当たった。あ、まあ2分の1ですから。でここに転落して、もう今度は6択ですね。成功すれば戻る可能性もあります。さあ、ほい、残念。まあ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 、今ので3つ上乗せました。でトータル5個と。いやー、気持ちいい。いやー、よう頑張った。ようやくね、これがお見せできてよかったです。さあもう11ゲームしかないですからね、ここもう一発乗せればどうにでもなる。来い、おう、よし。で一発乗せ、でここで2発目、ここを当てなきゃダメ、ダメ
でこれ桜柄なんですけど、もしここで6択を上げたら創生モード、1個上のモード2択のところまで戻ります。当たらなきゃ意味がないと。まあまあ今回はちょっと少ないですけど、まあ2つということで、はい、ね、まあ長かった星ラッシュですね、上乗せゲーム数のラッシュも、まあ、今終わったと。結局160分の1は1回も引けなかったですね。まあただね、宇宙のおかげでなんとか2発でね、まあ、とりあえず今残りが7個と。いやー本当によかった、ね、これでもう多分ブラッシュ収支は行くと思いますし、皆さんもねちょっとちらっと見る限りは箱を使ってなさそうなので、まあ、ただ向こうが高設定となるとポイントもあるので、そこも含めて、ね、残りの7セットでボーナスをたくさん引いてなんとか勝利したいなと。ニコナミ前兆なのか、でも広角移行する、柄が出ました、ファイヤー、これ当たってるでしょう。4まで行こう、そうすれば勝てる。おいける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 、あしかもなんか本店長っぽい演出の後これとかどうなんすか。お、タイマー。勝てるでしょう。あーゲーム数だと思うけどどうでしょう。さっきの強地も考えられますね。あれ銀次レオと来て、お願いしますよ、今日全外し、全外しだっけ、一回当たった、いや外してる、2リールまでで終わっちゃうパターンでしょう。行こうたまには。冷やかしでした。まだ集合写真。え何この滑り方、私ちょっと遅かった。あ、バリバリ目ね。あ、この S はそうですよね。あ、あのステージにいるの。これもう前兆なんじゃない、いきなりベッドでこのステージってことは。あ、そうですね。お、当たってる。当たり4ゲーム。え、あの1ゲーム目のバリバリ目ですか。どうなんだろう、ゲーム数か、まあどっちかですね。今なんて言った、なんとかだぜって言ってました、テンパイの時に。聞こえないんですね、なかなか。あ、大きい。
大きいし赤いしでダメ。どういうこと？わあ。え？勝った。なんだか知らないですけど勝ちました。特に得点役は引いてないですけどね。強制今出てきた大悟健三、まあ一応龍二か大悟か隼人が、まあ、今の旗が揃ってで現れた場合は継続期待度アップなんですけども、まあ龍二が出てきたら継続確定ですね。大悟は不安ですね。あ、大悟さん星4つぐらい、やだやだ、またここでこれじゃストックできないでしょう。2回連続もう何なのさ。それは演出が激寒です。もうなんで2回っていうか、バリバリ目とかさ、バトルじゃない時に弾けばいいのに。ニコナニ、よいしょ。さあもう残り3ゲームですね。いよいよ終わりが来てしまうのか、もしくはまだ内部的にセット数が残っているのかといったところですけども、できればいてくれたら嬉しいな。おまだいましたね。この50は大きい。はい、言われますね。20ゲーム以上。はい、20ゲームです。さあ、強チェリーで、上乗せ。うわぁ、50いた。よし。で、70が90ゲーム。はい。そう、珍しい疑似連が発生しないと思ったら、これは今日チャンス名。あら、あらら、外れた。これ青ビッグ確定名ですね。いやー、ようやくボーナス引けた。これのボーナスは非常にありがたい。どっちだろう、強チャンス目からか、うん、ちょっと不明ですね、当選ケーキが。ニコナニ結果発表番組がなんか変わってた。いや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 、楽しかったっすね、今日展開が違ったもう朝からあの鬼浜ですね、はいはいはい、1台打ち切りました、うん、まあもう前半の時点で挙動はいいと、はい、言ってたじゃないですか、はい、で後半もね、うんうん、まあまあ同じような3波順も抜けずに、うん、やったら連チャンするんだけど AT もたまーに入ったと思ったら単発っていうこの繰り返しですよ、うん、まあ一番上なんじゃないの、うん、っていう感じで、でも、うん、不完全燃焼で終了っていう感じで、なるほど、総投資が350枚、獲得枚数が926枚で、収支が
プラス576ポイントとなりました。さすがプラスです、ね、ちょっと納得いかない結果ですけど、す辻君がねものすごいことになったから、はい、どうぞ。はい、よろしいですか。まあね、あの前半はひどいけど乾杯予想的にはまあ悪くないかなみたいな感じではいたんですけども、お昼帰ってきてからいきなりまあまあまあ設定差のあるところから ART 通常時間で引いて、まあそれが乗ってレギュラー引いて、それでじゃんけんで負けたけどみたいな、かまあそれが続きに続いて続いて続いてと後半ずっと ART を消化して、はい、最終的にですね投資が1850枚、うん、あ結構いってるんだね。そうです、私それは知らないと思って、うん、そうなんですよ、それは知らないなと思って、で、まあ、獲得が2724枚と。あ、そんな投資してるの。そうなんですよ。あ、そう、これは分かんないね。そうです、あのこのね収録する前から皆さんは自分の投資を把握してないから、あもう終わったみたいな顔をしてるのを、自分はいやいやいやみたいな顔でちょっとチラチラ見てた。そうそうそうなんですよ。あ、光が見えてきた。もう本当に874枚ですか。はい、もう、あ、そう、そんなもん、これ設定次第でもうひっくり返りますよ。クルンとひっくり返るんですよ。まあまあ今ちょろっと聞きましたけど、まあどうですか、いろいろ要素的にも。まあ今話になんとなく聞きますけど、まあまあまあスイカはいいし、うん、384超えないし、はい、ループするし、はい、ボーダースゲーム中のシナリオもね、はい、まあ特大でしたっけ、出ちゃうし。まあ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 、まあ、あれで一番上じゃないって言われるとちょっとええー、みたいなぐらいかなっていう。ほうほうほう、ということは20丸と私は予想してます。なるほど。それでは私の方から設定発表してもらいたいと思います。はい、どうも。まあまあもうほらほらほら、まあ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 予想は言った通りです、20丸。あ、でももうそのどれからですね。まあまあまあ上3つってことですね、これ四角丸お20丸。え、あーそれはもうそれ取ったらもうじゃないですか。もうあーやったー。まあそりゃそうですよ。でこれで1500ポイント入るので、トータルで2076ポイントに私はなりました、はい、そうですね。だから積もってなかったらきついよ。水瀬のトータルポイントはプラス2076ポイント、辻のサマイスポイントはプラス874ポイントなので、2人のポイント差は1202ポイント。つまり辻が20丸の場合のみ辻の勝利、辻が丸以下なら水瀬の勝利となりますってなると、自分は20丸じゃなかったら、20丸じゃなきゃいけないと。そう、丸以下だったら私の勝ちになっちゃう。はあ、これ私もドキドキだからね。ちょっとだけお話しさせてもらうと、まあ、スイカの出現率が、まあ、設定2の近似値と、で、まあ、共通ベルが設定6の近似値と、まあ、そこを見ると、まあ、まあちょっとここ3000ゲーム回したんですけど、ここじゃ分からないなというところで、まあ、あの前半から話してたその ART 突入だったりとか偶数っぽいところが見えてると。がしかしですよ、後半になって、まあ、偶数挙動はしてくれたんですけども、ただそのチャンス目プラスその緑レギュラーっていうのが、うん、その奇数寄りなんですよ。でそれを3発引いたんですね。で青レギュラーの方を1発引いて、で6は対して1対1になるみたいなことになってるので、うん、自分の中ではねちょっともうまあねえ低設定の偶数もしくは中間の偶数なんて思ってたんですけども、まあちょっとねそれを踏まえて希望込みです、うん、20丸で。じゃあ お願いします。え、あでもあでも20丸が入ってるの。でもそれはありがたいです。言ってみればね自分の予想した通りっていう、あれまずそれ落とすのはないでしょう。もうちょっと引っ張ってくださいよ。おお、バスケだバスケだ。マジでマジで、あ怖い。え、本当にどっち。うわあそこかー、やったー。あ、もう嘘そう、あれ嘘。私完全に負けた気分でいて、完全に勝った気でいた。辻君次頑張ってねって言おうと思ってたの。こっちからしたら3箱積んでる状態を見たらもう負け確定でしょって言ってましたからね、うん、もうあーもうダメだ、私気が腐ってるからもうダメだ。すごいへこんでたのに、この まさかの逆転。はい、そうですね、やっぱまあパチロー設定だった。すげえ、まあ、この番組限定でね。まあまあまあ、まあ、出しちゃいいんだけどね、本当は。まあまあまあそうなの。
というわけで、まあ、今回の勝負は私がなんか勝っちゃいましたけど、はい、なんか申し訳ないですあんなになんか出玉の差があって。いやいや、でも本当に自分もすごい楽しかったです、ね、本当にこうやって全然絡んでないけどね。そうですね、もう自分の中にも全然絡んでないけど。そうですね、でも相手あってこその、まあまあ、はい、このバトルなんで本当に良かったな。というわけで B ブロックは私が勝ち進んだので、はい、A で勝ち進んだ嵐さんと私が決勝戦になります。はい、それではニコ何動画次回もお楽しみに。さよなら。ニコ何、ここでニコ何動画からお知らせが。ニコニコ鶴橋店がグランドオープン。 JR 鶴橋駅中央改札口出て左にすぐ、北摂を中心に展開するニコニコグループが大阪市内初上陸。日本唯一のパチスロ必勝本公式スポンサーの店舗です。チョメダル引き出し無制限のパチスロ専門店、その実力はニコナリ動画で実証済み。今鶴橋が熱い。今回実践に協力していただいたのはニコニコ御殿山店、京阪御殿山駅のすぐ目の前。パチスロ254台、最高級のおもてなし。チョメダルシステムを採用し、随時会員様も募集中です。ニコニコ満面の笑顔で皆様のご来店を心よりお待ちしております。